万華鏡車輪ガンガチャに大激震。千葉転生。どうも、ナルトが一生楽しめる世界を作りたいバチです。今回は万華鏡車輪ガンガチャについて徹底解説します。万華鏡車輪ガンとは何かという基本情報をおさらいできるのはもちろん、原作に登場した全7の万華鏡車輪ガンの固有動術を全て理解できますので、ぜひ最後まで楽しんでいってください。万華鏡車輪ガンは、ウチハ一族に伝わる結形限界、車輪ガンの上位種です。車輪ガンは動体視力の向上や洞察力の向上、現実の動力、さらには視認した術のコピーと非常に汎用性の高い強力な能力であり、九河木の葉にて最強でおなじみ、白眼やチートすぎる神の道術輪廻眼と並び三大道術と称されています。ウチハ一族は愛情に深い一面を持っており、その愛を失った時に感じる途方もない悲しみが次第に強い憎しみへと変化していきます。その負の感情により脳内に特殊なチャクラが溢れ出し、そのチャクラが視神経を通して目に影響することで車輪ガンが開眼。つまりウチハ一族は負の感情をエネルギーに変えるような特性を持っているわけですね。さらに最愛の存在の死や、それに近い精神的ダメージを経験することで、車輪ガンは万華鏡車輪ガンというさらなる上位の命と変化していくわけです。ウチハ一族でも一部の者のみに開眼が許された結形限界車輪ガン。その上位種である万華鏡車輪ガンは、イタチ曰く、ウチハマダラとイズナが初めて開眼したと言われているように、歴史上でもその能力を手にした人物は少ないわけですね。そんなごくごく一部の者のみに許された万華鏡車輪ガンには、それぞれとんでもない性能を持つ固有動術が宿ります。強力な術ばかりが並びますが、各万華鏡車輪ガンにどの能力が宿るかは不明であり、そのスペックが高いキャラだから強い能力が宿るというわけではありません。その意味で万華鏡車輪ガンガチャと言われ、ナルトファンの間ではどの能力が当たりかという話題は長く愛されています。そして連載終了から10年以上が経過した2025年。なんと万華鏡車輪ガンガチャランキングに激震が走ったんですよ。1年前にも万華鏡車輪ガンガチャランキングの動画を作ったんですが、今見返すと情報量が少ないのと、さらに新情報も盛り込んだ最新版として緊急でランキングを作成することとしました。万華鏡車輪ガンについての理解が進んだところで、いよいよお待ちかね万華鏡車輪ガンガチャランキングに参りましょう。万華鏡車輪ガンガチャランキング最下位に輝いた7位は、ウチハ神の道術。ウチハ神とは、外伝7代目ホカゲと赤色の花つつきにて登場したキャラクターで、オロチマルの実験体の一人。そんなウチハ神の万華鏡車輪ガンは、マーキングした物体を自在に操る能力で、その術名は判明していません。ウチハ神は外伝にて、ナルト・サスケ・サラダと戦った際、自身の武器を自由自在に操ったり、サスケの豪華球を食らいそうになったタイミングで、マーキング付与済みの神のクローン体を盾にしたりと、手数の多い自由な立ち回りを披露しました。いわば車輪ガンの道術を用いた念力に近い能力で、アマテラスやつくよみのような忍術、剣術系の固有道術とは異なり、物体の遠隔操作に特化した新種の道術と言える能力ですね。真の道術の強みは主に3点。まずは物量による制圧です。一度に操れる数に限りがある可能性もありますが、外伝では武器で奇襲を作り出したり、武器を集結させて大きな手裏剣を作り出したりと、少なくとも数百の武器を一度に操れることが読み取れます。軌道が読めない数百の武器が一度に襲いかかる戦法が取れるというのは、真の道術の大きな特徴でしょう。2点目はマーキング付与時間の速さ。サスケたちとの戦闘時には、一瞬だけ触れたサスケの刀にマーキングを付与し、その刀を操ってナルトの腹部に刀を突き刺すという描写が描かれ、そのマーキング速度の速さが描かれました。異次元の感知力を持つナルトにも有効だったことから、奇襲性能はやはり評価できます。港や扉間が使用する飛来神の術も、一瞬で対象にマーキングを付与できますが、真の道術もおそらく似たような速度でマーキングができそうです。続いて3点目は対象の高速性能。外伝では真のマーキングを付与した武器が刺さったサスケは身動きが封じられていました。つまりは武器に付与したマーキングが、さらにその武器に触れている別の対象にも干渉し得るということなのでしょう。なので例えば数百の武器による物量攻撃を仕掛け、一本でも当てることができれば身動きを封じられるため、真の戦法を破るには卓越したスキルが必要になります。
一言で言えば戦術の幅広さに強みがある一方で、真の同術の弱点はやはり火力不足な点でしょう。結局武器による攻撃なので、万華鏡車輪ガンの同術としては火力不足が否めず、例えば土竜壁などの基本防御忍術でも防げるレベルであり、アマテラスやつくよみのような一発ゲームセットの高火力の同術と比べると数段劣る印象です。もちろん武器による攻撃も決まれば致命傷にはなるため、強力な術ではあるものの、万華鏡車輪ガンガチャランキングのラインナップでは、他の同術とは格が違うので、真の同術がランキング最下位に輝きました。万華鏡車輪ガンガチャランキング6位は、タグ土。タグ土は内葉サスケの右目の万華鏡車輪ガンに宿る固有同術で、アマテラスによる黒い炎を形態変化させられる術です。作中では45巻タカ VS キラー B 戦。カリンに燃え移ってしまったアマテラスを消すために、おそらくタグ土が開眼し、その後五影階段編の A 戦や第女次任界大戦にて複数回使用されました。タグ土の強みは主に3点。まずは小回りの効く汎用性の高さですね。例えばサスケは五影階段 A 戦にて、スサノオに黒煙をまとわせ、ただでさえ絶対防御と評されるスサノオの防御力をより高めたり、さらに黒煙を鋭いトゲのような形状に変化させ、より殺傷力を高めた盾を作ったりしていて、タグ土一つで攻防の両面を賄える小回りの効く性能は魅力的です。アマテラスのみであれば視点を合わせたポイントに着火させるだけで、その後黒煙をコントロールすることはできませんが、その残り火を再利用できるという省エネ性能も評価できるポイントです。そして2点目は他の術との連携による火力アップです。第4次任界大戦中盤、イタチの目を移植して永遠の万華鏡車輪ガンを開眼したサスケは、サノオの固有武器である矢にタグ土をまとわせて遠距離攻撃に利用していたり、ナルトの螺旋手裏剣にタグ土を組み込み、シャクトン降臨疾風漆黒ネアゼロ式を発動したりなど、二重クラスにも十分に対応できるハイレベルな術ですね。3点目はチャクラ消費量。公式ファンブック陣の書にて、アマテラスで黒煙を発生させている場合、チャクラ消費が抑えられると記載があるため、万華鏡車輪ガンの固有同術の大きなデメリットである大量のチャクラ消費を抑えられている点は非常に偉いポイントです。ただそんなタグ土にはある重大な問題があるんですね。それは、タグ土だけで黒煙の着火が可能なのかが不明であること。タグ土はアマテラスの黒煙を形態変化させる術なので、例えばもしタグ土だけで黒煙を着火できないのだとしたら、もう片方の目の固有同術がアマテラスでなければ、タグ土は何の役にも立たないわけですね。この点でネット上ではタグ土が弱いとされ、万華鏡車輪ガンの固有同術が披露されなかったマダラは、両目タグ土なのではないかとするネタ考察も生まれています。個人的には、マダラ両目タグ土説はおもろい説やなと思う一方で、タグ土だけでも黒煙の着火は可能だと思っています。実際66巻632話にてサスケは、オロチマルにより江戸転生された歴代影の話を聞いて、第4次任界大戦のメイン戦場に駆けつけた直後、黒煙がない状態でアマテラスを使用して黒煙を発生させていました。もちろん描写がないだけで、アマテラスとボソッと小声でアマテラスを発動し、その後タグ土を発動している可能性もありますが、この描写からタグ土単体でも着火は可能と解釈しています。ただタグ土だけでも着火ができるとはいえ、描写を見る限りその炎の量には限界がありそうで、前述の66巻の使用シーンでは、10尾の分身体1体を焼き尽くす程度の量しか黒煙を発生させられていません。そのため例えば、イタチ VS サスケのような辺り一面を黒煙で覆う量の黒煙を発生させることはできないものと思われるため、タグ土単体では超広範囲の攻撃は難しいのでしょう。そんなタグ土をランキング6位に置きましたが、タグ土は美獣クラスにも匹敵する性能があるものの、下位に置いた内葉真の同術は美獣クラスに通用する術だとは思いません。ただタグ土単体で発生させられる黒煙の量という不明点がありますし、少なくともアマテラスと併用した方が強力な性能を発揮できると考えると、そのアマテラスありきの性能は万華鏡車輪ガンガチャの観点からはさすがに評価を落とさざるを得ません。大前提、万華鏡車輪ガンの固有同術なんで、全ての術と比較すれば強力な術ではありますが、万華鏡車輪ガンの固有同術というチート忍術のラインナップで順位を伸ばせるだけの根拠がありません。個人的にタグ土は中二病感が溢れていてとても好きなんですが、今回のランキングでは6位となりました。万華鏡車輪ガンガチャランキング5位はアマテラス。内葉イタチの右目の万華鏡車輪ガン、サスケの左目の万華鏡車輪ガンの固有同術。視点があったポイントに対象が燃え尽きるまで消えない黒い炎を生み出すというチート級の能力を持つ同術です。原作17巻ジライア戦にて、ジライアが使用したガマ口縛りから逃れるためにイタチが初めて使用し、その後42巻から始まるサスケ VS イタチ戦の最終決戦でもイタチが使用。
サスケはタカ VS キラー B 戦で初めてアマテラスを使用し、その後五影階段や断蔵戦、第4次臨界対戦などのあらゆるシーンで使用されました。アマテラスの強みは3点。まずは圧倒的な火力ですね。プロ絶に最強の物理攻撃と形容される通り、その火力は尋常ではありません。カトン豪華球のような通常の炎はおろか、本来火を吹く岩宿の大釜の内臓をも焼き切るほどの火力で、一度当たれば基本的にはゲームセット。その効果力を目のピントを合わせるだけで発動できるというのが強すぎます。2点目は隙の作りやすさ。アマテラスが着火すれば、4代目雷影のように腕を切り落とすなど、何らかの対策を瞬時に取らなければ、じりじりと焼け焦げていくため、隙も作りやすいのも高評価です。たとえ強者相手でも、アマテラスで生まれた隙を利用して2次3次攻撃を重ねれば、戦況を有利に持っていけるでしょう。3点目はバインド性能。アマテラスはちょっとでも触れたら終わりなので、例えば相手をアマテラスの黒煙でぐるりと囲めば、行動の制限が可能です。飛来神などの時空間忍術を使用しない限り、相手は飛ぶ、もしくは地面に逃げることでしか対処できないため、続く攻撃の命中精度を高めることもできますね。他にも相手の行く手にアマテラスを発動して行動を牽制したりなど、補助性能も抜群です。個人的には黒い炎という中二心くすぐりまくりの見た目も評価したいところです。圧倒的効果力が印象的なアマテラスですが、その火力のせいか、作中での命中率が低いところはマイナスポイントでしょう。例えば A が超スピードでかわしていたり、ガーラが砂の盾でガードしたり、ナルトのキュービーチャクラの衣を利用して防いだりなど、作中でも強者相手に通用しないケースも多く、実際サスケもナルトには陽動にしかならないと判断していました。さらに永遠の万華鏡車輪ガンになっても目から血を流すだけの負担は評価を下げるポイントです。つくよみやカムイなどの他の固有動術は基本的に目から血を流すことはないので、アマテラスはそれだけ目にかかる負担が大きいということなんでしょう。例外としてかぐや戦で異空間をつなげるためにカムイを使用した際、オビトは左目から血を流していますが、あれはかなり無茶をしているわけですよ。それだけ無茶をしている分目にかかる負担も大きいというのはわかるんですが、アマテラスは通常使用で血液が流れるわけなので、危ないんですよ。そんなアマテラスを5位に置きましたが、真の同術と比べると火力面で圧倒的。家具土とどちらが強いかは意見が分かれるでしょうが、今回はアマテラスの火力の高さ、規模の大きさを評価しました。作中での使用頻度からもアマテラスは使い勝手のいい優秀な術であることは分かりますが、作中での活躍もいまいちですし、他の同術と比べて目にかかる負担が大きい点を考慮し、アマテラスが5位にとどまりました。万華鏡車輪ガンガチャランキング4位は、つくよみ。内杯たちの左目の万華鏡車輪ガンの同術で、その能力は視点があった対象者を時間、質量、空間すべてをコントロールした現実世界へ誘うこと。作中ではキサメと共にこの葉へ訪れた際のこの葉の常任戦で初めてイタチが使用し、第2部サスケ戦、第4次臨界対戦カブト戦で使用していました。そんなつくよみの強みは3点。まずはお手軽効果力。つくよみは対象者と目を合わせるだけという簡単な発動条件を満たせば、一瞬にも満たない間に精神崩壊させられるという激ヤバ能力が付与されています。前述の通り、アマテラスは強者相手に明確な活躍が描かれませんでしたが、つくよみはこの葉が誇る天才畑かかしを一瞬でノックダウンさせた実績もあります。2点目は、現術対策のセオリーが通用しないところ。現術対策は主に2点。1、他者にチャクラの乱れを正してもらうこと。つくよみは時間の密度も術者のコントロール下にあるため、たとえつくよみの現実世界で72時間経過していたとしても、現実では一瞬しか経過していません。実際かかしがつくよみを食らった時も、あつまくれないカップルと一緒でしたが、二人は目をつぶって立ち尽くしており、つくよみを解く隙を与えられませんでした。そのため他者にチャクラの乱れを正してもらうことでの攻略は不可能です。2、チャクラの流れを自分で止める現実返し。私は現実返しを習得しているものの、つくよみの餌食になっていました。公式ファンブック等の書によると、つくよみは車輪ガンを持つ一部のもののみにしか攻略できないと記載がある通り、現実返しを習得しているキャラでもつくよみを攻略できるわけではないとわかりますね。3点目は汎用性の高さです。つくよみは現実世界の時間、質量、空間すべてをイタチの思い通りにコントロールできるため、トラウマ地獄絵図を見せ続けたり、72時間刀を刺し続けたり、精神攻撃に利用するのはもちろんのこと、小説イタチ神殿で描かれたような幸せな夢を見せながら安楽死させることも可能。さらには第4次臨界対戦カブト戦では、太陽の魔敵無限音差の現実にかかったイタチとサスケでしたが、イタチはサスケの現実を解くためにつくよみを使用していた
たように他者の現実を解くためにも使用可能です。正直月読みはこれといったデメリットがないのも極悪なんですよね。もちろん大量のチャクラ消費と失明のリスクはありますが、それは万華鏡車輪眼の固有動術すべてに共通するものです。家具土はチャクラ消費が抑えられていますが、それはあくまでも家具土のメリットなので、月読みのデメリットとして挙げるものではないんですよね。そんな月読みを4位に置きましたが、作中での実績、対処法の少なさ、抜群の汎用性を考慮するとアマテラスよりも強力でしょう。これといったデメリットはないものの、より上位の術が強力すぎるという一点により、月読みがランキング4位にとどまりました。ちなみにイタチは右目に見ないと避けられないアマテラスを、左目に見たら終わりの月読みを引いた作中屈指のおしゃれさんです。万華鏡車輪眼ガチャランキング3位は、後藤天津神。内葉止水の万華鏡車輪眼に宿る固有動術で、その能力は対象者の脳内に入り込み、意のままに操ること。原作では49巻五影階段にて、止水から目を奪った団蔵が後藤天津神で三船を操り、自身が連合の長になるよう仕向けたり、イタチがナルトに託した止水の目によって、江戸天聖の命令を上書きされたりなどして使用されました。最強現実と形容される後藤天津神のヤバすぎるポイントは、対象者に操られていると認識されることなく、あたかも自身の意思で動いているかのように錯覚させられる点ですよね。団蔵が五影階段で使用した際も、現実の対象である三船は自然に操られており、操られていることを全く自覚していませんでした。それだけではなく、臨界のトップである五影とその側近が集まる場で、ほとんどの忍びが後藤天津神を使用していることにも気がつかず、唯一白眼を持ち、過去に止水との戦闘経験がある青のみが、些細な違和感を頼りに後藤天津神を看破していました。つまり、影クラスであれど術を使用されていることに気がつけないレベルの現実であり、なおかつ後藤天津神の情報を事前に仕入れていなければ見破ることはできないわけですから、かかったら基本終わりです。また、怠慢性能の高さも後藤天津神の強みの一つですよね。後藤天津神が決まれば対象者を好きなように操れるため、負けましたと言わせられるのはもちろん、デスノートに詳細を描くように自身の思い描いた行動を取らせることができるため、命を奪うことだって簡単にできてしまうわけですから、1対1の戦闘ではほぼ負けることはありません。後藤天津神はこれだけチート級の能力なので、相応のデメリットが用意されています。それは一度発動すれば十数年は発動できないという時間的な制約。イタチ曰く柱間細胞があればそのデメリットを無視して、数時間もあれば使用できるようになるようですが、大抵の忍者は柱間細胞なんて代物は持っていません。そのため基本的にはどこで後藤天津神を使用するべきかと、使用するシチュエーションを吟味に吟味を重ねなければなりませんから、使い勝手はそれほど良くありません。実際止水も結局内派のクーデターを止めることは叶いませんでしたし、両目に後藤天津神を持っていながら団蔵に右目を奪われてしまいました。後藤天津神が使い勝手のいい術なのであれば、団蔵に目を奪われる前に現術にかけられるはずですし、もし奪われたとしてももう片方の目で後藤天津神を発動すればいいはずです。しかしそれができずに団蔵に片目を奪われ、もう片方の目をイタチに託した描写から後藤天津神の扱いにくさが読み取れます。また、後藤天津神は複数人に対して同時に発動できるかは不明です。複数人に同時に現実にかけられるとちょっと強すぎるので、おそらく単体にのみ有効な能力だとは思いますが、例えば敵のトップに後藤天津神を使用し、大将に敗北を宣言させれば、国や里などの対組織でも後藤天津神だけで勝てる可能性もありますね。さて、そんな後藤天津神を3位に置きましたが、4位に輝いた月読みはあくまでも現実世界を自在に操る術ですが、後藤天津神は現実世界そのものを自在に変えうるポテンシャルを秘めています。術の範囲といった意味でも月読みとの上下関係も読み取れますね。また時間的なデメリットはあるものの、イザナギやイザナミのように失明することもないため、費用対効果が高すぎます。上位の術はさらに忍術の域を超えた規格外の術なので、より上位には届きませんでしたが、後藤天津神も問答妙で3位にランクインです。さて続いて万華鏡車輪眼ガチャランキング2位について語っていきますが、ボルト最新話の大きなネタバレがあります。ネタバレが嫌な方、ボルトアニメ派コミックス派の方々はこちらの秒数までスキップしてください。さてよろしいでしょうか。ではランキングへ戻りますね。万華鏡車輪眼ガチャランキング2位は大昼目。内葉サラダの万華鏡車輪眼に宿る固有動術で、その能力は重力の操作。ボルト101話で初披露されたばかりであり、その詳細は不明ながら、現状分かっている範囲だけでも相当強力な能力が披露されました。大昼目の能力は主に3点。まず1つはブラックホールのような黒い玉を出現させ、その玉に重力を付与できること。敵の術はもちろん敵自身をその玉に引き寄せることも可能であり、攻防一体の
優秀な性能が魅力的です。わかりやすく言うと、ナガトたちが使用した自爆転生の核を生成するイメージでしょうか。最新話ではその弾を4つほど生成していましたが、現時点ではその弾の個数を増減できるのかは不明です。そして2つ目は、重力をかける対象を選択できること。かぐやの固有動術、雨の中の空間の一つ。超重力空間のように、同じ場にいる全員に重力が付与されるのではなく、大昼目では現実をかける対象の選択が可能です。なので、例えば敵にのみ現実をかけ、同じフィールドで戦う味方には重力を付与しないということが可能なので、味方との連携にも使えるのも強みの一つですね。3つ目の能力は重力のコントロールです。大昼目では重力の強度を一定量コントロールができるようで、ボルトでは弾に捕まった敵は指一本動かすことができないほど強力な重力に当てられ、最終的にとんでもない重力に潰されてしまっていました。つまりはアマテラスやツクヨミのような一発ゲームセットの超火力も持ち合わせているということですね。大昼目のヤバすぎるところは対象の身動きを封じられること。ボルトでは重力をかけた対象を空中に浮かせ、対象に問答無用で重力を強制させていました。対象とは結構な距離があったものの浮遊させられており、この重力を強制する能力に条件があるのかは不明ですが、もし条件がない、もしくは軽めの条件なのだとしたら、アマテラスなどと違ってほぼ必中の攻撃となります。また、大昼目はまだまだ登場したばかりの同術なので、現時点で不明な点が多いのも伸びしろですね。例えば、ブラックホールの移動やサイズ感の変更ができるのかどうかは不明ですが、もし弾の移動やサイズの変更ができるのだとしたら、よりとんでもない性能になります。また重力の緩急を自在に操ることができるのなら、より対処も難しくなるでしょうし、それを初見で対処できる忍びがいるかと考えると、かなり難しいと思います。そんな大昼目の弱みは、目の負担ですね。今回はサラダの目から流血しており、出血のない動術に比べると目の負担が大きいことが読み取れます。アマテラスのような出血を伴う動術は、他の動術に比べて失明リスクが高いと明言されているわけではないものの、前述の通り目に相当の負担がかかっているからこそ出血していると解釈できますよね。あとは時空間忍術で対処できるところも弱みの一つでしょうか。例えば重力にかけられたとしても、飛来神のようにマーキング箇所に飛んだり、カムイのように悪空間へ逃げたりすれば回避はできますよね。ただ重力にかけられると指一本動かせないほど重力が加わるため、当然印を結ぶことはできません。飛来神の術に印が必要な場合、大昼目は時空間忍術では対処できないことになりますね。ちなみに術の発動には印が必須なのか、なぜ後半では印の描写がなくなったのかなどについては、こちらの動画で考察していますので、ぜひ合わせてご覧ください。概要欄に貼っておきます。さて、そんな大昼目を2位に置きましたが、炎や現実など、通常の忍術の延長線上にあるアマテラスやコトアマツカミに比べて、自爆転生同様重力という物理法則を操る大昼目は、反撃をシャリンガンというよりもリンネガンクラスの術です。1位の術も同様にリンネガンクラスの最強道術ですから、大昼目は2位になるんじゃないかと思っています。さあ、万華鏡シャリンガンガチャ残るは1位のみとなりました。と、その前に、今回の動画面白かったよ。他のランキング動画も見たいよと思った方は、高評価だけファンタップをお願いします。万華鏡シャリンガンガチャランキング堂々の第1位は、カムイ。ルチハオビトの万華鏡シャリンガンに宿る固有動術で、その能力は対象をカムイ空間に飛ばしたり、逆にカムイ空間から人や物体を引き出したりと、異空間の操作です。作中では、カカシやオビトが第2部にてありとあらゆるシーンで使用していました。カムイの強みは主に3点。まずは無敵戦。オビトの右目のカムイは自分自身をもカムイ空間へ飛ばすことも可能で、オビトは攻撃が当たった一部分のみをカムイ空間へ飛ばし、敵の攻撃をすり抜けていました。まず基本的に物理攻撃無効の能力が付与されている点で最強です。2点目は一発アウトのチート級攻撃力。風掛け奪還任務にてカカシがデイダラの腕をちぎったように対象の一部のみをカムイ空間に飛ばすこともできるわけですが、例えば頭や心臓などの重要部位のみ飛ばせばその時点で絶命が確定。無敵性能に加えてとんでも高火力が付与されていると。3点目は異空間からの移動ができない点。カムイは物や人のほか自分自身をもカムイ空間へ飛ばすことができますが、そのカムイ空間からはカムイなどの時空間忍術を使用しない限りは脱出ができません。カムイで一度吸い込んで異空間に置き去りにすれば実質勝利が確定します。これだけチート級なカムイですが、もちろん完全無欠ではありません。例えば別の対象を異空間へ転送する際はすり抜けが使用できなかったり、すり抜けには5分間の制限時間があったりなどの弱点があります。そのためコナンの神の使者の術のように6000
3億枚の起爆札で10分間爆発させ続けたり、港の飛来神ニノダンのようにカウンターを狙ったりなど、カムイの穴をつく明確な対策を用意しさえすれば対処も不可能ではありません。また、カムイ空間に丸ごと転送した場合、カムイ空間から腹パンされるリスクもあります。ただしこれに関しては、トルネやフーを拘束していた時のように、現実をかけて身動きを封じれば解決する問題ですから、それほど大きな弱点ではないでしょう。また、柱間細胞を持たない場合、どれだけすり抜けを連発できるのか不明な点もカムイの評価を分けるポイントですね。オビトはひょいひょいとすり抜けていましたが、オビトは半身柱間細胞というバフがかかっている状態です。通常のオビトがどれだけ連発できるのかわからないため、柱間細胞によるバフなしのカムイの性能次第では順位が覆る可能性もありますね。ただ物理攻撃無効のすり抜け、時空間忍術でも抜け出せないカムイ空間への転送、体の一部分を部分的に飛ばす攻撃性能など、試合が決まる能力が複数盛られているので、一度使用できるだけでも十分強力です。カムイの2位の術同様に、空間というリンネガンレベルの能力を操る術で、この点で3位以下の同術とは、術の基礎性能自体が一線を画しています。2位の同術とどちらが強いかについてですが、正直こっからの描写次第で順位が覆る可能性も十分にあります。しかし、現時点ではカムイにあって2位の術にはない無敵性能の存在を評価し、カムイをランキング1位に置きました。こちらはあくまでも私個人のランキングなので、皆様が思うランキングはコメントからお聞かせください。というわけで、最後までご視聴いただき、千葉天生。